ーマス。今度は私もトーマスと協力してみんなが乗っている客車をたくさん引いて走りたいな。その方もいいところだけど、走る方がすごく楽しいところだね。なあ、トーマスにはもう会ったかい？トーマスは小さいけどすごく元気で頑張り屋の機関車なんだ。みんなにコードもらうな。今度は私もトーマスと協力してみんなが乗っている客車を走りたいな。みんな、トーマスにはもう会ったかい？トーマスは小さいけどすごく元気で頑張り屋の機関車なんだ。トーマスはどこ？